タカチャンネルの動画ショー。はい、こんにちは、タカチャンネルです。お久しぶりでございます。動画更新サボって申し訳ございませんでした。あんまり僕こういうこと言わないんですけどね。もうマイペース投稿ってチャンネルにも書いてあるんで、あんまりこういうこと言わないんですが、謝罪をしました。というわけでなんで、はい、これからもねマイペースに投稿していきますんでね、気に入っていただけたらチャンネル登録の方よろしくお願いします。動画編集の依頼っていうのがあったんで、それをやってるんですけど、密かにね。まあそれは後々こう形になってくれば紹介できるかなと思ってるんで、今は軽く説明しましたけど、まあそんな感じで、それは置いといて、未だに開けてないフィギュアーズの沼から取り出したものを開けたいと思いますよ。今回紹介するのはこちら。てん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 、ウルトラセブンでございます。もう知らない人はいないウルトラセブンでございます。このもうこの写真がもうかっこいい。こちらね、光る巨人さんから教わったんですけど、リニューアル前の商品は、目がね、塗装がね、黒目がね、粗い感じで、墨入れがちゃんとされてなかったらそうなんですけど、それでちょっと僕ね、よく観察して、自分の買ったウルトラセブンのフィギュアスを見たら、やっぱり塗装がちゃんとされてなかったんですよ。なんで、買い直しました。リニューアル後のウルトラセブンでございます。こちら、ちょっと、どんな違いがあるかっていうと、まあ、やっぱりここの目のところがちゃんと色がちゃんと塗られてるんですよね。ここのマークとここのマークが目印ですかね。リニューアル前だとここがね、バンダイのロゴがね、赤だったりするんですよ。リニューアル後はこんな感じで青でなってまして、こちらの魂ネーションクオリティっていうのも最近できたんで、こちらシールが貼られてます。ここを目印にしていただくとわかると思います。はい、リニューアル後のパッケージですね。というわけで開けるのは楽しみでございます。へぇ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 、行きましょう。はい、ウルトラセブン、素晴らしい作品ですよね。やっぱりね、もうほんとね、大人が見ても楽しめる作品でして、ウルトラマンがね、大人が見て楽しめない作品じゃなかったんですけど、ウルトラセブンはよりね、やっぱり大人向け、大人を意識した作りになってて、本当にね、なんか侵略者の魔の手からね、守るウルトラセブンがすごくかっこよくね、映し出されてて、侵略者側にもね、思いを馳せてしまうような時もありましたね。行ってみよう。はい、というわけで、はい、横はこんな感じになってまして、はい、ウルトラセブンがね、かっこいいですね、やっぱりね。メガネをね、モチーフにしたね、変身アイテムで、ウルトラアイというね、した変身アイテムで変身します。開けるのがもったいないくらいの商品でございますが、僕は、やはり開けて飾りたいので、開けます。こちらから開けます。いいです、いい感じですよ。いい感じに。はい。さあ、こんな感じです。じゃん。ワイドショットだ。すごい、ワイドショットがね、すげえ。はい、というわけで、開封しました、ウルトラセブンです。はい、まずこのね、ビニールちゃんを取ります。これがね、なかなか厄介でして、こちら取りづらいんですよね。そしてやっぱり思ったことはね、このね、ウルトラセブンの首がちょっと長いなと思いましたね。キリンさんかなって思うぐらい。キリンさん？あー、取れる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 。よく CM でね、流れますよね、ウルトラセブンの替え歌がね。というわけでね、やっぱり首が長いな。なんか首がちょっと、あとはですね、こういった、はい、ワイドショットエフェクト、ついております。はい、頭についてるの、プラスもう一本、予備のアイスラッカーがついてます。そしてこれは、ちょっとポキッと折れてしまいそうな、エミリウム光線エフェクトでございます。ポキッといっちゃいそうですね、これはね。危ないですね、気をつけないとね。実際、この色ではないんですけどね。緑でしたよね、エメリウム光線ってね。はい。あとはこちら。ちょっと見えづらいかな。はい、というわけで、はい、こんな感じで、もう、手首パーツやら、パーツ、エフェクトパーツがすごく充実しております。
はい、というわけで楽しみでございます。すごくね、手首はこんな感じでグリグリと動かせますよ。簡単に取れますね、きっとね。はい、まだ取らないでおきます。こんな感じで、こんな感じのポーズも取れます。上を向いたりもできます。はい、ちょっと首が長い分、あ、ポロリ。これはね、こんな感じで、お、なんかやる気に満ちた感じですよ。やる気に満ちてますよ、セブン。うん、でもね、ちょっといろいろグリグリと遊んでるとね、すごくね、面白いですね。やっぱりね、こう、ここまで曲がりますし、でも可動域がね、ちょっとね、仮面ライダーと比べると狭いですね。そしてここは、足はこんな風にここまで曲げることができます。はい。はい、こんな感じで、いいですね。うん。足首もしっかり動きます。つま先までしっかりと、こう、動かせるんですね。フィギュアーツの素晴らしさです。あ、ポロリが多い。ということで、はい、気をつけてください。こちらポロリ注意しましょう。まあ持ってる人はね、もうポロリ多いっていうのは分かってると思うんですけど、はいはい、こんな感じで、すごいいいですね。登場ポーズですよ。かっこいいね。いきなりなんですが登場しました。はい、こちら魂ステージアクトヒューマノイドでございます。はい、こちらはですね、魂ステージアクト4っていうのがね、前のシリーズであったんですけど、こちらなんですけど、こちらと違う点はです、人間系フィギュアーツだけに特化した魂ステージですね。はい、では、ね、こちらをね、ちょっとね、ディスプレイするのにね、特化した台座、こんな感じで、お、こんな感じで入ってました。はい、お、すごくシンプルな感じですね。はい、いい感じです。すごくいい感じですね。こちらでね、セブンをね、飾っていきたいと思います。はい、こんな感じでここを連結させます。はい、ジョイントがあって、こんな風に連結させることで台座がね、出来上がっていくんですよ。はい、そしてここに収めて、はい、こんな感じでね、かっこいいですね。セブンがかっこよくね、こう、上を見上げるとすげえかっこいい。あ、かっこいい。上見上げてこう、なんか狙ってる感じが出てて、すごくね、かっこいいね。いいですね、これ。この魂ステージアクトヒューマノイドなんですけど、こちらもね、いいポイントがあって、このね、支柱のね、ところがね、細かい曲げ具合が再現できるんですよね。曲がる部分がいっぱいついてるんで、自由自在に動かせる感じですね。はい、うん、すごくかっこいいかっこいいね、すげえね、これ。はい、ちょっとね、他のポージングもいってみましょう。はい、このように空中からね、放つエメリウム光線、すごいいいよね。かっこいいね。かっこいいでしょう、これ。決まってますよね。ただ先ほど何度も申し上げている通り、この写真とね、見比べるとね、あまりにもね、首の長さが違うんですよね。なぜか違うんだよな。そこが難点ですね。ちょっと首が長すぎるんだよな。キリンさん？すごいな、これ。次行ってみよう。はい、というわけでこちら最後のポージングになります。顔のアップ、すごくね、やっぱ目の彩色がちゃんとしっかりしますよね。いい感じです。ワイドショットポージングで回転させながらエンディングを迎えたいと思います。というわけで今回の動画はここまでです。次回もまた見てくださいね。チャオ。こんにちは、チャクチャンネルです。こんにちは、チャンネル登録してね。こんにちは、タケチャンネルです。こんにちは、コメントも待っています。